今日はですね、何しようかなってまた考えてたんですけども、またこれもよくあるというか、直面するテーマだと思うんですよね。言ってしまうと、相手のテーブルロックですね。まあ541でもいいし、523でもいいし、まあこの辺はまあぶっちゃけ何でもいいんですけども、今日は。まあこういったテーブルロックを敷いてくる相手に対して、で、さらにテーブルロックの中にもさらに何て言うかな、後ろに、ラインを交代しているようなチームですよね。まあそういったチームに対して、どう自分たちのチームが、まあ、ニュアンスとしては今日はタイトルにも書いてる通り、そういったチームに対してどうビルドアップするかっていう、ビルドアップだったり前進の話じゃなくて、もう本当にもうボールが、フィニッシュゾーン手前ぐらいまでたどり着いて、で、そこからテーブルロック、例えば相手が後ろ5枚で構えてるようなチームに対して、どうやって崩していくのか、さらにどうやってフィニッシュゾーンに侵入していくのかっていう、崩し方の部分って結構まあ大事な部分であると思いますし、特に皆さんが指導するチームがよりまあ格上というかね、リーグ戦においてそういったチームでより直面する部分だと思います。はい。そういった意味で、まあ、より構えてくるようなチームに対して、どういった崩し方があるのか、っていうところを、まあ、僕の方では7つ、ちょっとまだ今日は整理して用意しましたので、ちょっと最初にまた、5分から10分ほどですかね、先週通り、ちょっと皆さんの中で今持たれている崩し方というかね、まあ、アイテムのようなものが、まあ、あるかどうか、っていうところを、ちょっと時間取りますので整理していただいて、最初ちょっと皆さんで、話し合いをね、できたらなと思いますので、まあ、イメージとしては、まあ、541でも53で何でもいいんですけども、後ろがまあ、5ラインっていうのはちょっと統一しようかなというところで、それに対して、まあ、もうすでに、先ほど言った通り、ちょっとすみませんね、状況の整理をすると、より、まあ、例えばじゃあで、まあ、すみません。白のグレーのチームが左から右に攻めてますけども、例えばじゃあ相手の最終ライン5枚、赤の5枚の手前でゾーンをね、紫ゾーンで切ると仮定したときに、やっぱりどうしてもテーブルロックを仕掛けているようなチームに対しては、まあこれだけ見ても、まあこれ、白チーム433で仮定してますが、まあ7対5っていう数的有利はできるわけですよね。なのである程度、こういったまあゾーン、フィニッシュゾーンまでの前進って意味では、っていうよりかは、やっぱり難しいのは、そこからフィニッシュゾーンにどう侵入していくか、どこだっていうのが、より興味深いかなと思ったので、今日はこの7対5をどうやって崩していくのか。っていうよりかは、ニュアンスとしては、もうすでに、まあ、例えば、じゃあ、ウイングの選手に、ボールが渡ったとかね、もしくは、インテリオの選手がライン間取って、もうここまで侵入は、すみません。侵入はもうできていると。いう過程の中で、どういったフィニッシュゾーンへ侵入していく方法があるのか、どういってフィニッシュまで持っていくことができるのか、っていう、まあ、何かパターンというかね、崩し方の部分。まあ、ただ、まあ、いつも、先週も言いましたけども、この7対5って今簡単に言いましたが、こういった7対5という数的優位をね、確保するためには、特にVS テーブルロックのようなチームの、ね、試合っていうのは、やっぱり前線のね、固定役の存在っていうのは間違いなくいりますし、まあ、今ちょっとサイドバック、ウィングバックとセンターバックの間に入れてましたけども、別にそれが幅を取らせてもいいですよね。もしくはチームとしてのやっぱり深さを失わないこと、ちょっと我慢できずに降りてきてしまって深さが足りないみたいなのよくあると思います。チームとしての深さを失わないことっていうのはやっぱ大事ですし、もしくはさらにね、その深さによって生成されたこういったライン間のね、スペースに顔を出す選手の存在、それがインテリオなのか、もしくは、フォワードが降りてくるのか、何でもあると思うんですけども、そういった存在っていうのは VS テーブルロックの、対戦する相手の場合っていうのはすごい大事かなと思います。やっぱ個人の優位性ですよね。まあ、ウィングにボールが行った時に、個の優位性、質的優位性で、やっぱりこのエリアにおいて、個人で打開できる選手を持つっていうのは、自チームにとって本当にメリットになりますし、相手にとってはかなり脅威になるというところで、まあ、僕の今のユースチームでも、やっぱりまあ、に限らず、結構最近バルセロナの育成見てても、やっぱりフィニッシュゾーンにおいて、個でなんていうかな、パーソナリティを出せる選手、自分で行くんだってパーソナリティを持てる選手っていうのはやっぱ少なくて、なんかみんな綺麗にプレーするよしようとしちゃうんですよね。うん。綺麗に崩していこうみたいな。それとなかなか相手も動かずに、フィニッシュゾーンに置いて崩せないみたいなシーンが結構増えてて、まあ本当にシティはじめ、ボールを持てるようなチームほど、やっぱフィニッシュゾーンではね、ウィングタイプの選手に、ガンガンやっぱ個の質で、抜けるようなね、一人でも二人三人ぐらい誘発できるような選手がいるじゃないですか。まあそういった意味でも、やっぱりこの質的優位性でっていうところが、まあ後ろファイブラインにしても、
まあ、自分抜いてクロスにも行けるし、まあ、先ほどね、坂本さんがおっしゃったように中に切り込んで、ね、フォワードと連帯するのか、もしくは自分でシュートまで行けるかもしれないし、まあ、そういったところっていうのは間違いなくあるのかな。ここがまず一つ目の、まあ、一番ベーシックな部分ですよね。で、あとはこれもよく聞くと思いますが、こうオフサイドの活用ですよね。これ一つまず最初の動画いくつかあるんですけども、すごいわかりやすい動画で、これ。まあ、ジェコがいますよね。相手ラツィオが5枚で構えていて、まあ、相手オフサイドのポジションを取るわけですよね。オフサイドのポジションを取るイコール、相手の、ラツィオのディフェンスからすると、ジェコは視野外にいるわけですよね。まあ、もちろん首を振ったら、確認はできるんですが、まあ、視野外にいる敵っていうのが、いきなりジェコが、正規のポジションを取り直すと。視野外から視野内に変わるわけですよね、相手からすると。視野外から視野内に現れるかことによって、相手からすると、あ、こいつ足元に来るのかなって、若干やっぱりこう前方に誘発されるわけですよね。で、その瞬間に一気に、まあ、裏を狙っていくと。まあ、もちろんここっていうのはデスマルクの話になりますけども、ボール保持者とこのジェコの受け手の選手のフィーリングの部分だったりっていうのは前提にあるんですが、これも一つ先ほどの、クリスチャン・ロナウドのシーンでも言いましたが、相手が後ろ5枚だからこそ、よりこう、まあ、ボールに対して反応してきてくれると。まあ、それを活かして視野外から視野内に現れて、そこからさらにまた裏に狙っていく。ここのオフサイド活用術っていうのはすごい大事と思います。ただこれも先ほど言いましたけども、個人なんですよね。やっぱ個人としてのこう、いかにこう、ソリューションを持っておくのかっていうのはすごい大事ですし、あとこれもそうですね。ベンザマが明らかにオフサイドポジションを取ってると。で、それによって、まあ、視野外にはいるんですが、この手前にいる相手のディフェンスからするとちょっとやっぱ気になるわけですよね。ベンゼマの、存在っていうのが。それによってやっぱ若干他の4枚に比べて若干ちょっと後ろに下がっちゃってますよね。この選手が。それによって、先ほど須坂さんの話もありましたが、ライン間にフリーマンを生成していると。まあ、この場合だと多分モドリッチが、インテルの選手がライン間に顔を出してるんですが、まあ、フリーマンを生成する。で、そこに縦パスがついた瞬間に、先ほど同じ原理で、ベンゼマがやったこととしては、オフサイドから正規のポジションに下がってきましたよね。で、ここでもオフサイドはないと、免れると。で、もちろんこの、モドリッチの反転能力だったりとか、ここで失わない能力っていうのが、とも凄ましすぎるんですけども、この後に、まあ、円形ムーブメントで、一気に抜けていくというところですね。はい。まあ、これなんかもすごい興味深いクリップかなと思います。というような感じで、ちょっとここまでが、今日のメインになりますけども。